サト JC チャンネル始まるよ。最後までご視聴いただきありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。三郷青年会議所の Twitter、Instagram、Facebook もやっていますので、そちらのフォローもよろしくお願いします。